どこまでだっけ？どこまでだったのか。いいよ。行く。降りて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 。すみません。エリちゃん降りて降りて、はい、まっすぐまっすぐ。はい、行って行って行って。行って行って行って。危険ですか？トイプードル。お、プーちゃん。エリちゃん降りて降りて。降りて。入っていって。よくついてきますね。可愛いワンちゃん見てる。そうですそうです。あそこ駐車場に。はい、ここ乗ってください。行って。行って行って。りーちゃん行くよ。行くよ。だって進んでいくことにおいて争い対立を避けることができる年だと言われております。平成27年という年がそれぞれのご参詣の皆様方にとって穏やかなるとお互いが精進の日々を送り努力をすることにおいて苦しみを克服するようにに足を踏み出すことができるそうしたお不動様の勇気というものを授かることができるお不動様のこの春の大祭は明日を生きる力を授かり幸せの種をまくとどうかそれぞれのご精進の誠がお不動様の御心に届いてよりよき災難の少ない夢や希望に満ち溢れたそうしたありがたい一年であってほしいと一心よりご祈念を申し上げます。今東南北道内海外の受付所におきましてそれぞれお祭りが
そこ前でお賽銭がようやりました。あそこ前で渡った後に。お直りくださいませ。ご無料拭い去り、穏やかなる心、心から起こるところの願いは、ご苦しく様ご法然において、必ずや祈りへとたい、お不動様の御心につき、穏やかなるこの平成27年という年を授かることができる。お不動様のその知恵の光なかりせは、思い迷うてこの暗闇の中に窓を渡したき、この煩悩不足の身の上でもございます。この知恵の光、ありがたやありがたや、光なかりせばつまず平成27年、昨日と一人の年、この九州は熊本、トマト災難の少ない平和なこの世の中であらんことを、それぞれの願いが一日でも早くご覧成就できたために、本堂内においてご修をされましたところ、この秘密大駒の祈祷法要の区域をもって、家内主君斎藤大駒の商売へと普及道で一度合唱お直りくださいませ。表の境内におきまして斎藤を持ち渡し湯立の大話を始まろうといたしております。どうぞ初めて教頭を上げになって間もなくいたしますと相談告白し、また行者の皆様方が一道家を渡られます。その年にヒットの方々皆様方もお渡りいただきまして平成お入りいただきまして、心の邪気を追い払っていただきまして、お互いにお不動様のありがたいご利益を真にいただかれますようにご案内申し上げます。武道この慈悲なおとにはなくともあの場のものは同じにと申します。どうぞお不動様に真になってそれぞれでお参りいただきまして、ありがたいお道芸を渡して、返却すれば日本またすご
にこの世の中を足を照らしていったり、つまずくことがないように、転ぶことがないように、倒れることがないようにと私たちを見守ってくださる仏様でございます。平成27年という年、迷いの多い年、そしてそれぞれが自分の意見を言い合うて、俺が俺がという我欲がつぼっていくその世の中には、対立と争いとしか生まれていかない。この対立と争いの世の中において、どうかそれぞれをいたわる心、苦しむ心、思いやる心、人の幸せこそが自分の幸せである、喜びであると思えるような、そうした人間でありたいと願う。それぞれの穏やかなる心、福一同の心、気づこうで、その握る、その手のぬくもりの中にこそ、それぞれをいたわる心を一刻も、今年一年無病息災で、家族一同の笑い声の絶えないような穏やかなる今年平成27年、昨日と羊の年であらんこと心からご記念を申し上げます。のご信者の皆様にあった、今日は春季大祭にようこそお参りいただきました。お不動様に一歩でも二歩でもお近づきになり、おろうそくを灯し、お線香をあげてお参りいただきたいと思います。身を溶かし、ようばっとらん光明の見つかり知れる人の音を立てまする河の煙の一筋に変わり乱れず心を友がなと申します。おろうそくは知恵、お線香は長寿、歩まぬどよ。これが大事でございます。どうぞお不動様となって、一不動となって、一挙手一投足、皆様方一祖仏業、どうぞ世のため人のために頑張っていただきたいと思います。平成27年、本当にね、世界では、イスラムIS ですかね、本当にね、過激派の、ね、集団が、本当に、恐ろしいことでございます。また日本においてもね、若い中学生の方がこの頃からね、殺されました。本当にね、嫌なことが多すぎます。そしてもね、話題の豊富になるようなね、心が休まるようなね、このものとした話題が多くなるように願わずにはおれない。先ほどの教師の方もおっしゃっておられました。俺がの我を捨てておかげの恵みです。